こんにちは、もしくはこんばんは、マサトパパです。今回はパネルヒーターの種類について、次にパネルヒーターのメリットとデメリットについて、そしてパネルヒーターのおすすめについてお話しします。パネルヒーターは電熱線をパネルに挟んだ暖房器具です。ただ一言でパネルヒーターといっても種類がたくさんあります。部屋全体を温めるための大型のものや、脱衣所やトイレなどを温めるための小型のものもありますし、折りたたみができるものやマグネットで貼り付けできるものもあります。寒冷地などでは壁に備え付けられているものもあります。これは電気ではなく温水を流して温めるものですが、これもパネルヒーターと呼ばれることがあります。今回は一人用こたつということで、主に折りたたみができるものについてお話しします。パネルヒーターの特徴をメリットとデメリットに分けてお話しします。まずはメリットが5つ。1つ目は安全なことです。パネルヒーターの表面温度は高くても60度台ぐらいまでですので、直接触ってもすぐに火傷するような心配はありませんし、紙や布が燃えてしまうような温度でもありません。また70度以上などの高温になると自動的に電源が切れてくれるものもあります。もちろんずっと触っていると低温火傷になってしまう可能性はありますが、小さいお子さんやペットにも安心の暖房器具と言えるでしょう。パネルヒーターのメリット、2つ目は空気を汚さないことです。ファンヒーターのように風を出しませんので、ホコリは舞いませんし、エアコンなどに比べると空気を乾燥させにくいです。またガスや灯油を燃やしているわけではありませんので、こまめな換気も必要ありません。パネルヒーターのメリット、3つ目は静かさです。パネルヒーターは作動中もほとんど音がしません。机に向かって作業に集中したい時や、テレビを静かに見たい時にも音で邪魔をすることはありません。パネルヒーターのメリット、4つ目は電気代が安いことです。もちろん部屋全体を温めるような大型のものは電気代が高くなりますが、一人用こたつとして使うようなものであれば、消費電力は1時間に150ワットから200ワットぐらいまでに収まります。これは普通のこたつと比べても安いということになります。パネルヒーターのメリット、5つ目はコンパクトに畳めることです。使わない季節には小さく畳んで収納しておくことができますし、デスクからキッチンなどへ移動させる場合も楽に動かせます。パネルヒーターのデメリットについても3つお話しします。1つ目は部屋全体を温めることには適していないことです。8畳から10畳ぐらいを温めることができるものもあるにはありますが、どうしても電気代は高くなってしまいます。よほど特殊な事情がない限りはセラミックファンヒーターと同じように、基本的には小型のもので小さい範囲を温めるのがおすすめです。パネルヒーターのデメリット、2つ目は速暖性はそこそこなことです。オイルヒーターのように温め始まるまで20分ぐらいかかるというほどではありませんが、約10秒で発熱し始めて1分ぐらいで暖かくなってきます。 0.2 秒で熱くなる。速暖性の高い電気ストーブや2秒で温風が出るファンヒーターほどは早くありません。パネルヒーターのデメリット、3つ目は一方向しか暖かくならないことです。何枚かの膜で構成されていますので、基本的には一方向しか暖かくなりません。中には全面発熱タイプの小型のパネルヒーターもありますが、こうなってくるともう小型のオイルレスヒーターという括りになると思います。ではおすすめのパネルヒーターを7つ紹介させてもらいます。1つ目は
ミディオンさんの遠赤外線デスクヒーターです。特徴は足の裏面まで暖かい踏み型というところです。前と横だけではなくて下からも暖かい遠赤外線が出て足元を底から温めてくれます。付属のブランケットを使って一人用こたつのように使うこともできます。また温度の上がりすぎを防ぐ安全装置と3時間自動オフタイマーもついています。消費電力は 145W で電気代は1時間あたり 3.8 円という記載がありますが、今の 1kWh あたり31円で計算すると1時間あたり約 4.6 円となります。おすすめの2つ目はアイリス大山さんのパネルヒーターです。さっき確認したら Amazon の売れ筋ランキング1位になっていました。お好みの温度に合わせられる無段階調節、6時間で切れる自動オフタイマー、折りたためば 45cm×48cm のコンパクト収納です。消費電力は 160W で 1kWh31円で計算すると1時間に最大約 5.0 円となります。おすすめのパネルヒーター3つ目はラウンド型のパネルヒーターです。実はマサトパパはこれを使っています。ラウンド型というのは本来360度全方向から包み込むように温めるものなんですが、これは後ろを締めるだけで熱は下からを含めて4方向からのみです。付属のパーツをチャックで留めて一人用こたつのように使うことができます。これをパソコンデスクの下に置いて使っています。消費電力は 198W、 1kWh あたり31円で計算すると1時間に最大約 6.1 円になります。ただ最大で使うと結構熱くなりますので、いつも温度調節は最低で使っています。暖かいのは間違いないんですが、正直この形じゃなくても良かったかなとは思っています。おすすめのパネルヒーター4つ目はヤマゼンさんのミニパネルヒーターです。ここからは一人用こたつタイプではありません。小型で持ち運びが楽にできます。温度調節が無段階でできます。店頭で見るとちゃんと部分暖房や補助暖房に適しているというシールが貼ってあります。消費電力は 160W、1kWh あたり31円で計算すると1時間に最大約 5.0 円となります。脱衣所やトイレなど狭い場所を補助的に温めるのに適しています。おすすめのパネルヒーター5つ目は豊臣さんの EPH123F です。これは変わったタイプのパネルヒーターです。パネル部分を開いたり閉じたりして3通りの使い方ができる新発想の心地よさです。でも実は2015年から売られているロングセラー商品でもあります。5畳から8畳まで対応で部屋全体を温めることにも使えます。便利なタイマーもついています。消費電力は 300W から 1200W の4段階調節、1kWh あたり31円で計算すると1時間に 9.3 円から 37.2 円になります。足元などの部分的にも寝室などの部屋全体にも使いたい場合におすすめです。おすすめのパネルヒーター6つ目と7つ目はゆべ暖房と談話室です。これは部屋全体を温めるタイプのパネルヒーターです。 RCS という群馬県のメーカーさんが作っています。安全性にこだわりを持って作っているということで、表面の最高温度が50度程度など小さいお子さんやご年配の方に配慮がされています。安心の3年保証もついています。消費電力は1000型という6畳から9畳まで対応のもので、 250W から 1000W の4段階調節、1kWh あたり31円で計算すると1時間に約 7.8 円から約31円になります。お話しさせてもらったおすすめは概要欄にリンクがありますので、よかったら見に行ってもらって参考にしてください。今回はまるで一人用こたつパネルヒーターおすすめ7選
でした。これからも知らないことで損をしないための守りの知識を紹介していきますので、まだの方はチャンネル登録をお願いします。コメント欄に感想や補足もお待ちしています。今回も取材協力ということでエディオンナンバー本店さんで最新の情報を教えてもらいました。では今回は以上です。動画を閉じる前に高評価ボタンお願いします。ではまた次の動画で。